はい、皆さんこんにちは、ワナリグルーシです。太閤立志伝5、秀吉での日輪の章の続きをやっていきたいと思います。でですね、まあ、前回までに、まあだいぶ勢力を拡大してチャラチャラ遊びながらプレイをしていたんですけども、あの後実はですねプレイを少し進めています。というのもですね、まあ、あの後はもうひたすら勢力を拡大する、まあ、戦争メインの戦いになっていく、プレイになっていくかなというところありましたので、一通りですねだいぶ勢力を広げた状態で、今から始めていきたいと思います。ちょうどこの後ですね、どれくらい勢力広げたかとかね、どんな札手に入れたかとかっていうのは皆さんと一緒に見ていきたいと思うんですが、取り急ぎですね、ちょっとセーブをする前にイベントが始まってしまいましたので、これが多分最後のイベントか、まあ少なくとも後半のイベントになるとは思うんですけども、関白就任のイベントが始まってしまいましたので、そこからですねちょっと今回お届けをさせていただきたいと思います。残り、もしかしたら今回が最後、もしくは次回が最終回かなというぐらいのね、進み具合、進捗具合になってますので、ぜひぜひ皆さんですね最後までお付き合いをいただければ嬉しいなと思います。では早速プレイの方していきます。今大阪城に入っていまして、まだ羽柴秀吉の段階です。関白就任前ですしね、三成を思えばわしも尾張の庶民から大臣の官職を帯びるまでになったということで、今左大臣にまでなってます。あの後ですね口添えをひたすらしまくりまして、公家に取り入ってですね左大臣まで任官を受けたという状態です。こうなれば純真として官位官職の極みを得てみたいということで、これで征夷大将軍か関白かっていうね話に発展していきます。征夷大将軍などはどうであろうかということで、まあ、征夷大将軍というのは皆さんご存知の通りいわゆる幕府ですね。なので秀吉幕府を開きたい、羽柴幕府、豊臣幕府っていうようなね話になるんじゃないかなというところなんですが、ただここは源氏ではないんでという話で、この後関白の話が出てきます。そこまで見ていきます。まあ、源氏ではないので秀吉からすると足利の養子になるというのはどうか、まあ、これ実際ですね、まあ、一説によりますけども、義明のところにですね養子にしてもらえないかって秀吉は実際に話をしたことがあるとかないとか、まあ、それで断られて結局幕府は開かないままということになったんですけどね、足利義昭公は気位の高い御仁、大殿といえど祖先の分からぬものをご養子にはなされますまいということですね。でここより今日より菊亭春生様がご挨拶にいらっしゃいました。もうこれ公家の方から大阪城まで足を運んでくれたということですね。今まではせっせと京都までお金を持って行ってたんですけどね。せっかく菊亭春末が来ているので将軍任官の儀相談してみましょう。さてその儀は、御身が源氏であらしゃいませぬ以上、マロがどう再興しても無理。まあやっぱり源氏兵士っていうところが関係しているようですね。で菊亭の方から関白になったらどうかという話です。これはしたり関白こそ藤原氏嫡流の御設計のみにしか任官されなぜ、それがしのような田舎者ではとても関白主にはかないますまい。そうなんですね、御設計がもう専用をしていた関白職なんですが、まあ、実はこの後出ていきますが、公家内で争いが起きていて秀吉がそこにつけ込むっていう形で関白に就任するんですね。で、春末、菊亭春末ですが仰せの通り、本来関白省は近衛九条一条二条高塚さんの御設計が独占的に就任してきたと。次の関白の座をめぐって二条家と近衛家が争いを始めずっと空席のままでおしゃる。ここに付け入る隙があるということなんですよね。
とにかく朝廷は前例にうるさきところなれど、羽柴殿ものの実力者ともなれば誰も文句はおじゃるまい。ということで、ここで春末に朝廷工作は任せておきましょう。しばらくしたら京都の、春末のところに来てくださいということなので、そうしましょう。でですね、ここで勢力をちょっと見ておきましょう。もうすでにいくつか滅びているところが多くてですね、羽柴、まあ秀吉ですね、の支配力は3万5000ということで飛び抜けてます。まあ伊達家とかね、そういったところは実はもう滅んでいますということで、ちょっとマップで見てみましょうか。こんな感じになってますね。もうほぼほぼ秀吉か新秀吉派、緑は同盟従属しているところですね。緑の、まあ、例えば毛利ももうこの九州の南端まで到達しているという状態です。で、東はというと徳川勢とまだ激突中ではありますというところですね。この赤いところ、まさに交戦中です。あとこの北条家ともまだ争っていると。で、北条に関してはもう関東から駆逐されててですね、どちらかというと東北あたりを拠点にしているという状態になってます。で、その他というところで言うと札ですね、まあ、主人公札はですね 39%、まあ、約 40% まで集めています。で、称号に関してもね、ご覧の通りに剣閣から軍神とかこのあたりまで、なんとか手に入れてきているという状態なので、このまましっかり称号もね集めていきたいなと思ってます。茶筅とかね。あと名所もいくつか回りましたというところで、秘技もですね、まああんまり覚えてはいないんですが、止血とかこのあたりは覚えました。で、合戦系に関してもいろいろ覚えてまして、騎馬突撃からね、赤備え突撃とか、あとは鉄砲系も覚えてます。三段撃ち、鉄砲乱射とかね。あとは縄文爆破。あとは58番のモグラ攻めとか、このあたりも覚えました。というところでだいぶ進展しているという状態ですね。ではしばらくぶりなので自宅で表情でもしましょう。お金も出金しておきますね。で、表情の間に行ってですね、上杉が徳川を攻めていますとなってますが、まあそこは勝手に争わせておけばいいでしょう。上主指示をしておきます。安藤さんには、まあ、北条を攻めておいてもらいましょう。で、大崎も北条攻めでいいかな。で、半兵衛は徳川攻めをしてもらいましょう。もう徳川もこのままほっといても滅びるかなというところまでは来てますけどね。あとは丹羽長秀で、時代は今1585年まで進んでますね。で、あとは主命伝達の前に人事で上主任命はいいかな、昇進だけさせといてあげましょう。いくつか何人か和豊とかもね昇進できますね。何、さらに昇進できるの、すごい一気に昇進したねみんな。で、あとは主命伝達しておきます。んで、自動フリー分け金策重視で、
連れて行く武将が何人か、何を連れて行くかというと、今から戦を久しぶりにしようかなと思ってます。自分プレイでね、しばらくやってなかったんですけど、かなりいろいろ札を手に入れたので、どんなものかなというのをですね、ちょっと使ってみたいなという思いもあって、蒲生氏郷とかもね、入ってますよね。まあ、この辺りまででいいかな。あとは左近。この辺りを連れていきましょう。で、あとは輸送で拠点に物資を集めましょう。軍資金も集めるし、軍馬も集めるし、兵士も集めましょう。よし、これで、では出兵していきます。どこに出兵するかというところですが、結構ね、手こずってるのが、この駿府城を手こずってるんですよね。ただ駿府は、出陣しても入れてくれるのかな？いいね、軍馬6500、鉄砲1万5000。これで出兵していきましょう。まあ、士気、訓練度は低いですが、こんだけの軍勢というか、物資を持っていけば、家康の駿府城も落とせるでしょう。いろいろ手に入れたのを見たいっていうのもあるんでね、いろいろ使っていきたいと思います。ただこれは城攻めになっちゃうのかな。家康軍主兵は家康がやってますね。首相って言った方がいいのかな。家康側に援軍が来なければ、このまま簡易戦闘で終わってしまいそうだな。おお、来た来た、いいぞいいぞ。来たね。これでいよいよ野戦に突入ですね。野戦したかったんで、いつもは野戦めんどくさいんでしたくないんですけど、今回に関してはもう野戦ウェルカムですね。と思ったけど、撤退していくのね。何のために来たんだっていう感じはあるけど。そしたらこれはもう簡易戦闘で霧がついてしまいそうですね。残念。久々に野戦で培った、合戦の数々を、合戦の技の数々を見せたかったんですけどね。そしたらどうしようかな。お、みんないろいろ軍資金を調達してきてくれたのね。そしたら、そうなんですよ。茶室とかもね、作ったんですよ。そしたら、ちょっとだけねね様の膝枕を久しぶりに使わせてもらいましょう。で、体力がマックスになったので、こっから京都の町にでも行ってみるか。そろそろ春末が、菊亭春末さんが関白就任の段取りをつけてくれてるんじゃないかと期待して行ってみましょう。
例の関白任官の件いかがになりましたかな。その件でおじゃるか、実はもうすでに養子縁組の話はついておる。おお、いいですね。いや、だったら早く教えてよっていう感じもしますが。あとはいつも通り朝廷への貢献を果たされ、まあ金が必要だということですね。では早速口添えをしていきましょう。いくら必要なんだ、口添えとしては。で、今ちょっと飛ばしちゃいましたけども、都言葉とかも覚えました。チャンネルかツイッターの方で、都言葉を覚えると口添えの効果が上がるよっていうのを教えていただいたので、それもね、修行して覚えてきました。うん、金が全然足りないということですね。じゃあちょっと金を取りに行きましょう。何？岩幕さんが現れたか。ただこの一対一の果たし合いも多少は強くなってます。ただ秀吉時代がもともとそんなにめちゃくちゃ強いわけではないので、やっぱり油断してると負けてしまうことがありますね。ただこの暗殺者ぐらいだったら、まあ、問題なく勝てるんですが、やっぱ剣豪クラスの相手だと厳しいですよね。あと五右衛門とかね、石川五右衛門とかが、この今回は岩幕が出てきましたけど、石川五右衛門とかが出てくることがあってですね、その時はもう殺されました。でそうするとゲームオーバーになってしまったりするので、ちょいちょいセーブはしていった方がいいかなとは思いますね。何、軍資金が思ったよりないな。ってことは表情の間で金策をしといてもらいましょう。金が物を言うゲームですからね、これはもう完全に公家にいくら金を払ってるんだっていうぐらい金を払ってますからね。ここもじゃあ持ってる7万を全部使いましょう。まだダメか。となると金がないので、しばらくはブラブラしますか。さっきの戦いで結構兵を減らしてしまったんですよね。というのもやっぱり連兵場での訓練がいまいちな感じだったんでしょう。ということで暇つぶしというか時間つぶしに訓練をしてあげましょう。んで、そうなったら自宅に行ってお眠りに入りましょう。で、軍資金、得た軍資金は引き出して菊亭に金を支払いましょう。本当に菊亭さんは金を着服せずに全部上層してくれてるんですかね、上納してくれてるんですかね。あとは医療の伝達者とかにもなったので、病んでいる家臣とかがいたら自分で診療してあげたりすることもできるようになってます。本当にそういうね、幅広い遊び方、楽しみ方ができるっていうのがこの太閤列子伝の魅力かもしれないですね。あ、ちょうど今旅人が行き倒れになってますが、こういう時もですね、診療するっていうことができるんですよね。診察する。で、衰弱してるっていうので競争剤をあげましょう。で、ここなら人目もはばかることもございませんな。と言ってね、これで
死角が襲ってくるパターンなんですよね。これで負けるわけにはいかないけど、どうなんだろう。つわものだったりするとね、やられちゃうんですよね。非合力。よし、一撃で仕留めた。装備品もね、ちょっとこの後お見せしましょう。少しいいものを装備するようにしました。いろいろ伊原巻と備前長船兼光、これを装備してます。で、できればもっとね、価値の高い強いものを装備したいんですが、探し歩いてるんですけど、なかなかなくてですね、まあ今のところこの2つを装備してるってとこですね。では、クゲタクに行きましょう。8万。お、来たぞ。そなたの忠勤、朕は感じ入った。長く乱れた世もそなたらの尽力でようやく収まろうとしておる。その功績に応え、関白に任ずれ。やったー、これでやっと関白になりましたね。いやー、長かった。1584年5月、秀吉は正式に、征夷に叙任され、合わせて関白の職に任ぜられることとなったということですね。これで豊臣秀吉になったんだな。おめでとうございます。ということで、今井宗久、これは秀吉の御用商人に任命してますね、今。元就、まだ健在です。丹羽長秀はね、いつも苦しい時援軍出してくれましたね。皆の者ご苦労であった。今日よりわしは関白として国を治めることとなる。よろしく頼むぞということですね。まずは戦乱の世の終わりを高らかに宣言。総武事令を発する。関白となった秀吉は早々に関白の職を譲り、朝廷の官職体系から抜け出し、太后と呼ばれる立場となって、豊臣政権と呼ばれることとなる。太后の統治による武家政権を誕生させたということですね。いやー、ねね様のおかげですね、これは本当に。その後、秀吉は全国の大名を再配置し、関白による支配を強化したと。豊臣政権の天下は永遠に続くように思われた。てんてんてん。豊臣政権は国内の引き締めのため、キリシタンを禁じ、鎖国政策を行った。それに不満を持つ多くの者たちは、大規模な反乱を起こした。緩やかな衰退過程を経ながら、豊臣政権は歴史的役割を終え、100年後静かにその命運を閉じたのである。もうこういうエンディングだったんですね。太閤立志伝はプレイしたことがあったんですが、エンディングまで見たのは今回が初めてです。まあ理想的な感じだな、これ。秀吉かな、ねね様の膝枕の上でごろんちょしてましたが。というわけで、まあ、ちょっと今回か次回かが最終回かなという話をしてきましたが、今ね、エンディングをご覧いただいたので、今回がこの秀吉の太閤立志伝、最終回とさせていただきたいと思います。ここまで、いろいろとアドバイスとか、
間違ってる点のね、ご指摘いただいた方、本当にありがとうございました。太鼓立志伝の方はまた折を見てプレイをしていきたいなと思っていますし、あとは海外旅行とかに行った時にはですね、ちょっとさすがに PlayStation 4を持って行くわけにはいかないというのもあるのでですね、 PS ビーターを持って、海外に行って、海外のホテルで昼間とかに収録をしたりするときに、この太鼓立志伝はね、やっていきたいなと思ってますので、この先も太鼓立志伝の方プレイするときには皆さんにお楽しみいただければなと思います。あと、まあそういった意味ではですね、こんなプレイが面白いよとか、あの武将この武将でやってみてとか、こんな職種でプレイしてみたらとかですね、そういうのいろいろ教えていただければ嬉しいなと思います。というわけで、太鼓立志伝5、ここで終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただけた方、本当にありがとうございました。はい、ご視聴ありがとうございました。この動画が面白いと思った方はチャンネルの登録をお願いいたします。動画の視聴画面の下の方からチャンネル登録することができますので、ぜひよろしくお願いいたします。また動画の解説欄にツイッターのリンクも貼ってありますので、ぜひツイッターのフォローもよろしくお願いいたします。